海辺で切った使い魔を操っていた術者たち、あれは間違いなくクシャーンでした。もしかしたらあの襲撃は今回の戦と何か関わりがあるのかもしれません。例えばクシャーンがそうした術者を石膏や先兵として使っているのだとしたら。スカッツさん、皆さんどうして。話は後だ、早いとこ片付けるぞ。分かってます、術者はもう見つけています。ここにはお前の親兄弟がいる。お前の見知った貴族の世界だ。ここがお前の旅の終着地か。いいえ、この石の籠の中でようやく分かりました。ここは私の戻る場所ではない。もう昔に旅立った場所なのだと。ただ懐かしくて立ち寄ってみた、それだけです。よっしゃ、これで元通りだぜ。さあ、面倒が起きる前にずらかるとするか。終わりではないぞ。死と告げる。要はクシャン帝国大帝ガニシか。ただいまこの場をもって異教と共に対し宣戦布告を申し渡す。その方らが目にした幻、それは今宵より続く終わりなき悪夢の始まりと知れ。なんだ今のでかい顔は。邪悪で巨大な魔力を感じました。あれはレイジュの館を襲った者たちと同じ人外の魔物です。使徒、使徒が王だと。あれも奴の配下の一匹なのか。この戦、奴が関わっているってことか。おい見ろよ、空が赤く。まさかクシャーンが。私の肉親がいるんです。どうか。あったよ、やれやれ、とんだ慈善事業だぜ。街中混乱していてオドを読むことが困難ですが、術者の気配をかすかに感じます。ひるむな、引いてはならん。この地区を死守せよ。こいつらまやかしなんかじゃない。誰か助けて。来いよドラ猫。猫じゃらしがいるか。援軍か。助かった。俺は仲間の援護に回る。うわ、終わりません。一刻も早く見つけないと。
始めるか。変なオドを感じます。何か企んでいるのかも。俺様の出番だな。任せとけ。そうだな。ハズレを引かされたか。片付いたようですね。助かりました。ヨアクション帝国大帝、地上の覇王にして蹂躙者になるぞ。まずは見事と申さねばなるまい。しかしその方らはただの戦士ではない。貴様もしや我が宿敵鷹の配下の者か。そいつは一番笑えねえ冗談だ。今となっちゃふざけろ。俺は正真正銘骨の髄まで人間様だ。てめえら化け物どもと一緒にするな。そうであったか。面白い。そうか、貴様烙印を刻まれし者か。貴様に一つ提案がある。その方世の配下に加わらぬか。この世界におけるほぼ全ての使徒が現在鷹の旗のもとに集結している。当然その中にはおるであろう。その方に烙印を刻みし者が、世は混沌のるつぼの覇者。我が愛しき織田国に手をかけし者は、たとえそれが神であろうとも怪我し
お菓子蹂躙する。その方の憎悪に濁りし血を我が波動の結露に注ぎ、鷹とその光に群がりし虫どもをどす黒き血の海に沈めよ。貴様の心臓はそのためだけに鼓動を刻んでおるのであろう。こいつは驚いたぜ。ゴッドハンドに立てつく使徒がいたとはな。差し詰め飼い主に噛みつく狂犬ってとこか。いいね、嫌いじゃねえぜそういうの。けどな、悪いがこちとらそんな暇じゃねえんだ。バゲモン同士の喧嘩なんぞ俺の知ったことかよ。他を当たりな。ガッツさん、よかろう。ならば我が妖獣どもの命、貴様の命をもってあがなってもらおう。細かいのは任せた。俺はあのデカブツをやる。一難去ってまた一難、つーかどんどん状況は悪化していくぞ。しぶき血の海、マグロ解体ショー。やはりとんでもなくタフで鈍いぜこいつ。さあ参りましょう。グズグズしているとまた敵に襲われるかもしれません。中に群がる虫ども、おざかしい。火にたかりしハムシメラが頭が高い。焼け焦げ伏せよ。Come on!
獣を抑えないと先生やキャスカさんが私がやらなきゃ。クシャーンの妖獣どもを蹴散らすことが主の命。欲望をむさぼりに来たのではない。うわぁ、戦をしにここに来たのだ。大帝をチャラい。船に乗ってしまえばこちらのものです。彼らも海の上までは追ってこないでしょう。ガッツさん、俺時間稼ぎだ。無茶はしねえさ。やれやれ決まりだな。こいつは明日は全身筋肉痛だ。